カメラ周辺をご視聴の皆さん、そして休日にもかかわらずお仕事をされている同胞の皆さん、誠にご苦労様でございます。大変高いところからではありますが、我々民族派、この胸に秘めたらですね、日本人としての誇りや自覚、伝統や歴史、あるいは文化に裏打ちをされた我々の思想、本来あまねく1億2000万人の国民の皆さんが持つべき国民精神、こういったものを再び魂に宿らせる、そのための一助になればこんなに幸せなことはないという思いで我々こういった運動をしております。もちろん批判があることも十分に承知をしておりますし、汚名を甘んじて受けることにも躊躇はいたしません。しかしながら思想を批判する、あるいは人の考えを否定する、こういった場合には否定をする対象の人間よりも自らがその魂を対処高所に置くべきである、このように考えております。誠に拙い言葉ではありますけれども、これより少しだけ私の愚見をひれき申し上げたい、このように考えております。本日ですね、テレビを見ておりましたら、眞子内親王殿下には中米のエルサルバドルですかにお出かけになられておるという報道がございました。まさに成年皇族としてご活躍をなされている様子を国民の一人として大変喜ばしく、かたじけなく申し上げるも賢き極みと、こういった心情だったわけであります。JICA という組織がありますけれども、こういった組織がですね、その中南米にその支援をして、そしてその支援をされた内容が現地の人々にとってどのようになっているかということを視察されたというふうに拝察を申し上げるわけであります。ことほどさようにですね、かけまくも賢き天皇陛下をはじめ立てまつり、皇族の方々にはですね、まさに公務の合間を縫って、祭祀の合間を縫ってですね、内外へとお出ましになられます。天皇陛下、皇后陛下には、行幸慶、行幸というふうに言いますけれども、行幸慶で、あちこちに足をお運びになっている、こういう話があります。かつてその行幸慶の一環として天皇陛下と皇后陛下には豊かな海づくり大会というものにお出ましになった。それは岩手県の大槌町で行われておった、岩手県の大槌町で、に雪宮を定められたわけです。雪宮というのは行幸慶をなされた形でお泊まりになる場所ですけれども、その雪宮を大槌町にお定めになられた、そこでお泊まりになられたということですね。その時に、宮内庁の部部員というのは天皇陛下、皇后陛下をご案内する役目ですね。でそれに混じって大槌町の観光関係者が朝、ご散策遊ばされる時に先導しておったと。でその時に海辺にその咲いておった地方では浜菊という花が、非常に有名だったそうで、浜菊が咲き乱れておったその海岸べりを天皇陛下、皇后陛下には、ご散策になられた、で、後にですね、皇居にお戻りになった時にその皇后陛下が痛くその浜菊の花をお気に召されたと。でこういった話を聞いたですね、大槌町当地の観光関係者がそれは大変に恐れ多いことであるということで、その花の種を宮中へと後日献上したわけでございます。雲近き一葉の城、皇居というのは皆さんも行ったことがあるかどうか分かりませんけど、はとバスのツアーなんかで少し見学をすることができますけれども、非常に広大な面積の中で数多くの動植物がそこで育っている。都会の喧騒と立地を隠して千代田の工場というのは自然が非常によく残っている。
何よりも先帝陛下をはじめ奉り、皇族の方々はやはりその自然を非常に愛しておられる。まさに神々が生みたのもたこの自然、そして我々同胞、こういったものが一体となってこの日本の国を形成し、国柄を形成しているんだと、こういった御心であるというふうに拝察をすることができるわけであります。そして皆さんもご存知のように、この岩手県大槌町というのは、後に阪神大震災でまさに甚大な被害を受けたわけでございます。その生き身を定められた大槌町の周辺は、まさに壊滅的な打撃を被ったわけである。これは皆さんもよくご存知だろうというふうに思います。後にですね、天皇陛下、皇后陛下は、その誕生に広く心をお痛めになられて、そして、再び上皇家の一たちに大槌町を選ばれたわけですね。そして大槌町上空、自衛隊が用意したヘリコプターに両陛下がお乗りになって、そして上空を視察をされた。その時に皇后陛下が天皇陛下に海岸を散策しましたね、このようにおっしゃったそうであります。まさにたった一度の上皇家でも決して揺るがせにしない、まさに国を思い、そして国民を思う天皇陛下の皇后陛下のその御心には本当に片付けなく思うわけでございます。それはとりもなおさず花菊がきれいに咲き乱れておった時の記憶を回想してですね、陛下にお声をかけられたんだということなんですね。そして、あくる年でしたが、毎年お正月もうすぐになりますけれども、宮中歌会始めにおいて、そのお題が獅子というふうになった、獅子弁の獅子みたいな。そして天皇陛下には、おそらくはその当時のその時のことを回想遊ばされてお歌いになったんであろうというふうに思います。余生でございます。津波越し、時の津波越し、時の浜辺を、津波越し、時の岸辺はいかなしと、見下ろす海は青く沈まず、このようにお歌いになった。本当にその陛下にはですね、国平らかなれ民安かれ、そういった思いでまさに指針学で、その指針を栄誉を我々に下したもうという、こういうわけで、ございます。さて先ほど来から弁士が申し述べておりますように、少し話は変わりますけれども、例の靖国神社において、反日活動家である韓国人がトイレで発火装置を爆発させたと。まさにこれはもう話をしておっても腹が立って仕方ないんで、あんまりこういう話をしたくないんだけれども、そして段取りよく国外に出国をした。まさに革新的な政治的テロ行為であるということは誰の目にも疑いがないということなんでありますけれども、その犯行当日11月23日というのはですね、先ほどの弁士がおっしゃっていたように、これは新滑祭の日でございます。もちろん季節的にその七五三なんかも重なっておってですね、境内が大変な人でにぎわっておる。8月15日の終戦の消息を報道した日、この日も確かに靖国神社に大変たくさんの参拝者が来る。遺族をはじめですね、さまざまな心ある国民が多く参拝をする。韓国人からしてみればですね、この日を狙ってやってもよかったんだろうけれども、しかし人も多いし警備も厳重であるし、僕も毎年言っておりますけれども、なかなかその当時の空気はすごい緊張感があるわけですね。本来は親日というのは性質を保つべきであるとは思いますけれども、やはりその非常に政治的な問題がどうしてもついて回るから、8月15日の九段の森の周辺は非常な緊張感に包まれています。したがって彼らのような反日政治思想を革新的に持って何かやってやろう、暴力手段に訴えて出てやろう
こういった人間が、それ選んだのが11月23日であったわけです。戦後、日本は GHQ によって祝日の名前と意義をすっかり変えさせられたという歴史がございます。日本には四季の移ろいがあって、そして神社神道を中心とするさまざまな信仰がある。それをもといとした祝祭日というのが大変たくさん制定をされているわけですね。祭日というぐらいですから、祭りの日と書きますから、祭りというのはやはりその祭りの本日はそれは神道に求められているわけですね。したがってこの新嘗祭というのは GHQ によって勤労感謝の日というよくわけのわからない日にすり替えられてしまいました。それは名前だけでなく、本来新嘗祭という祭りが行われていたその意義をも日本の国民から奪い取ってしまったわけですね。では新嘗祭とは何であるか、もう過ぎた日の話でありますけど、ついこの間11月23日、日本人というのは自然の恵みをいただいて長く生きてまいりました。やっぱり日本人の営みの中心というのは農業でありますね。農を中心とする、農業の農ですね、農を中心とする営みによって長く生活をしてきたわけであります。もちろん自然の恵みでありますから、その年の天候やさまざまな気象条件やありとあらゆる問題によって非常に豊作であったり不作であったり、まさにそれは人知の及ばざるところなのであります。しかしながらやっぱり日本人というのは非常に心がつましやかで極めて清らかであるんですね。春に今年もたくさんの作物が実りますようにというふうに祈りを捧げて、そして秋にその年の五穀豊穣をですね、よろずの神々に対して祭り感謝の誠を捧げる。ですから皆さん方のふるさとにもおそらくあると思うんだけれども、秋祭りっていうのはね、祭りというのはどんだけ小さいお仏壇の神氏神であったって大抵の場合はあるわけだけれども、夏祭りなんかの場合もあるけれども、非常に秋にやるケースが多いですね。私の地元でも近所の神社で、四万田神社で、秋祭りを再興、そのためのご奉仕に私も微力ながら手伝いをさせていただいておるわけでございますけれども、じゃあなぜその秋に祭りが多いかというと、やはりそれはかつて、農を中心として人々が営みをしていたから、農耕民族としてのやっぱりその信仰があったからですね。秋に実りを感謝する。だから秋にその祭りが多いわけですね。近所の人で今年も五穀豊穣にその感謝をする。これはですね、何も私たちの周辺だけでやっているわけではなくて、宮中祭祀にはもちろん新嘗祭というのもあるし、大きな神社、靖国神社でもだからあったわけですけど、大きな神社での新嘗祭では神事を祭祀をする。天皇陛下が国民のまさに中心となって宮中三殿において新嘗祭を再興されるというのは皆さんもよくご存知だというふうに思うわけでございます。そして、余談でありますけれども、天皇陛下が即位をされてから1回目の新嘗祭を神嘗祭というふうに別の名前にして、特にその祭りの意義深く、祭りが意義深く執り行われる神嘗祭とこういうふうに言います。すなわち平成の御代だったら平成の御代、昭和の御代であれば昭和の御代、たった1回きりの大きな新嘗祭と、これをこれが再興をされるわけですね。天皇陛下が御自ら宮中の皇居の中にある田んぼでですね、お田植えをするんですよね。日本祭りと、あれはもち米らしいですけれども、皇室のカレンダーなんかを見ておりますと、陛下が御自ら、田んぼに入られて、そして御自ら腰を曲げてお田植えをされておる。そして秋にはその実りに対して陛下が自ら感謝のその祈りを八百万の神々に捧げられる。すなわちこの11月23日というのは戦後 GHQ によって押し付けられた勤労感謝の日とかいうわけのわからないものではなくて、本来もっと日本人にとって意義深い、祝祭日だったわけですね。何でもその勤
勤労感謝の日というのは、勤労殺到日、なんとかかんとかって書いてましたけども、早い話が、もちろん社会というのはみんなが働いて、みんなの労働によって形成されているわけだから、お互いがその働きに、それぞれの働きに対して感謝をしましょうというふうに言いたいのだろうというふうに思いますけれど、それはそれで悪いことだとは思わないけれども、しかし、本来、11月23日というのは、人それぞれがお互いにお互いの仕事に感謝する日ではなくて、一国一党に神々が宿るとされてきたこの八百万の神々の治めたの国日本において、その五穀豊穣、その実り深き収穫に対して感謝をする日が11月23日だったわけですね。そして話は戻りますけれども、その日を狙ってですね、反日策動勢力である活動家の韓国人が靖国神社でいたずらをしたと、極めて政治的な考えを持って、おまけに革新的に暴力的な手段に打って出たというわけであります。それは確かにね、靖国神社にまつわる問題、いろんな考え方の人がいるかもしれない。僕はだけれども、信徒に対してはいろんな考えなんてあってはならないというふうに思ってるけれども、戦後やっぱり東京裁判士官っていうのが国民各層の隅々にまでやっぱり凍結をしておるわけであるし、戦後の反日メディア、教育者、こういったものがですね、随分問題の本質を歪めてきたという歴史があるから、だから素直に純国の英霊の御霊に日本人の作法である神道の行儀を持って、その作法を持って感謝をするということがごく普通にできなくなってきつつあるということなんですね。これは非常に由々しき問題であって、僕はやっぱりそれはね、経済の話とか、例えば食べ物の好みとかね、いろんなことにいろんな考え方があるというのは僕は否定しないし、やっぱり社会生活とか共同生活っていうのはある程度定められた秩序や道徳や価値観というのが必要だというふうに思っているけれども、しかしながらやっぱり人それぞれにある程度考えに自由があって個性があったって構わないんじゃないか。ただしそれにはやっぱり例外があって、本当教育直後が指し示すようなところね、父母に公に敬帝に有にから始まって、そしてやはり天上無休の公務の付与すべしだと、この一節に結ばれるけれども、こういった内容に関しては僕はいろんな考えがあってはならないと。日本人というのはおしながらあまねくやっぱりそういう日本精神を持っていなければならないんじゃないかなと、いうふうに思っておるわけです。その韓国人が結局その活動家がこの11月23日という本来私たち日本人にとって、そして八百万の神々にとって非常に意義深い大事な日に暴力行為を行ったと、これは非難されてしかるべき。しかも守備よく出国しているところなどを見るとかなり革新的にやっているわけですけれども、外交問題っていうのは必ず国と国の間には横たえる。本当は仲良くやってお互いが反映するように二国間関係、あるいはその世界万国、舞台万国がね、そういった関係になればいいんだけれども、やっぱりそうはいかないわけです。国益っていうのもあるし、歴史や宗教や価値観、文化、そういったものが違う国々の人々がいっぱいいるわけだから、やはり到底理解し得ないところっていうのは残っているんじゃないかなというふうに思いますね。しかしながら国際関係において、例えばね、日本が韓国の政治にケチをつける、あるいは日本が韓国の文化にケチをつける、伝統を軽んじる、嘲笑する、そういうことは日本人しませんよね。特に政治においては内政府干渉っていうのは、これやっぱり万国共通のルールだから、政治に基本的には口出しをしない。さすがに目に余る金権蹂躙なんかをすると、その軍事行動に出たりとかして、それが結局火種となって大きな問題になって、局地的な紛争というのはもう
かつてより非常に増えているわけだけど、それがいいか悪いか別として基本的には内政不干渉だと。それはそうですよね。日本の国会で決議したことを韓国人がしなきゃいけない、それは関係ないじゃないかというふうになりますから、これはやっぱり内政干渉はしてはならない。しかしそれよりもしてはならないのは文化や伝統や信仰に対する干渉ですよ。そう思いませんか。かつての日本人が先達がこういうふうに言ってる。靖国神社の参道に長華を履いたアメリカの軍人が闊歩するなんていうことは絶対に許してはならないと、こういうふうに言っておりました。これにはいろんな意味があると思うんだけれども、やっぱり日本人の信仰の頂点ですよ、神道というのはね。そして特に中城靖国神社というのは中国の英霊をお祭り申し上げておると、こういったところに外国人が敬意を持って参拝をするのは僕は受け入れるべきだと思いますよ。だってそうですよね。日本の要人が海外へ行った時にはその国の礎となった軍人さんが祀られている墓地に花を手向けるということはよくある話ですよ。アーリントン墓地と鳩山か誰かがシナかどっかでそこにムカついたとかっていうそういうバカな話があったけども、これを裏返せばかつて靖国神社はね、靖国神社にいわゆる A 級戦犯 BC 級戦犯というのが合祀されてるからこれは問題だなんていうことを騒ぎ立てる以前は日本に駐在する韓国の武漢も靖国神社に参拝してたわけですよ。外交儀礼上全然これは当たり前の話だったし、やはり相手の国を尊いますよという友好であるとか尊厳を守ろうという意思表示はやっぱりその国の国家の形成の礎となられた方々がその国の伝統や文化や価値観や信仰に基づいて祀られているところにその国の作法に準じてお参りをする。これはもう人間だったら誰でも理解できるようなことですよね。にもかかわらず今晩その11月23日に韓国軍の反日活動家が靖国神社に入ってきて誠に不敬な行為をしたと。だからね、文化に対する干渉、伝統に関する干渉、信仰に対する干渉です。この場合は干渉ではなくてもう破壊行為だけどもね。だからこれはもう断じて許してはならないんじゃないか。干渉されたってそれは許しがたい。中国人や韓国人が靖国神社には先般という人たちが祀られているから政治家をはじめそんなところに参拝するのはけしからんなんていうのはこれは信仰や伝統歴史に関する干渉の行為ですよね。やっぱり日本人というのはもう少しその辺に敏感にならなければならないんじゃないか。確かに近年、例のその尖閣諸島の問題であるとか竹島の問題であるとかいうことに国民が刮目をし始めた。例の海上保安庁の職員が体当たりしてくる船の映像を流したとね、YouTube。それで大変な騒ぎになって日本人もちょっとおかしいんじゃないかという意識は徐々に目覚めてきたんです。だけれどもそれはそれ大変重要なことであるけれどもあくまでも領土であり領海である、それの審判だと、ね、領土領海の審判、これは物理的に国家を形成するものは領土と領海と領空だからこれを審判から侵されるべきではない。しかしながら目に見えない伝統や文化や生活慣習や信仰に対する干渉もこれと同じか、あるいはこれ以上にやっぱり日本人は敏感となってそれを許してはならないんじゃないか覚悟の次第で、ございます。日本人はそういうことしませんよね。日本人はしない。だから私たちその民族派ですね、僕もそのマスを聞かせている一人だけれども、例えばね、シナ人って犬を食べるでしょ。シナ人は犬を食べる。日本人からしてみたら犬食うなんて何事かと、何やってんだと、
人生下劣だ、まあちょっとは思いますけどね、ちょっとだけどそれはやはりいわゆる食文化っていうのがあるわけです。あんまりすごいなと思わないけど、食文化っていうものにやっぱり干渉するべきじゃないから、僕はね中国人だと気に入らない、中国人気に入らないけれども、なぜ気に入らないかという根拠を、あいつは犬食うようなバカな民族だから嫌いなんだよ、やっぱこれは言ってはならない、そういうことを言ってはならない。彼らはそうやってそういう文化の中で生きてきたから、それはそれで仕方がないわけですね。あまり行儀のいい食文化ではないなと思うけれどもね。だから私たちはこういった、いわゆる皆さんよりもかなり右にいる人間だけれども、だからといって頭ごなしに例えばシナ人や韓国人を否定する、いわゆるヘイトスピーチとか言われてるんですよね。そういうことをしてるわけではなくて、それなりにやっぱり理由がある。彼らがなんで気に入らないか、政治をはじめとして伝統や文化や日本の国民精神にまで干渉してきたり、あるいは破壊行為をしてくるから気に入らないんだ。こういう根拠にずれてキープするわけである。その上でね、それを克服、それを超越して克服したんなら、それはね、友好関係を結べばいいと思いますよ。助けるべき、救うべき隣人ですよ。アジアっていうのはもうやっぱり不可能なことがありますからね。やはりそれは新旧にあったように、白鵬家となしと、白鵬優の聖書にね、あったように、陸号に都を開き、神話にはそう書いてあります、神曲にはそういうふうに書いてありますけど、それはどういうことかって言ったら、やっぱり究極の理想としては、全ての国の人々が手を携えてお互いの繁栄と平和を守るために仲良くしましょうよ。日本人というのは本当は一番そういった意味で暴力を嫌って非好戦的な民族です。だから本来私たちが持つべき国民精神を発揮する。僕はね、世界秩序の問題でいろんな紛争があったり、いろんな解決しがたい問題があると思うけども、やっぱりこれね、ウルタイ韓国に見渡してその問題を解決できるぐらいのね、やっぱり度量とか精神を持っているのが日本民族において他にないんじゃないかなというふうに思ってます。それがやっぱり建国の起源がね、神話に遡ることができる唯一の国である。これが何よりの証拠じゃないかなというふうに思っています。なぜならば天地諸発のこうね、神話の話です。神話の話、もう大昔はこの空と大地というのが入り混じっておったと。まだこの地球というそういった概念が形成される前の話がありますけれども、これが天地諸発の頃に天と地がパカッとこう分かれた、大地と空が分かれた。これは何を指し示しているかというと、やっぱり地球というものがこれは形成された時のことです。ですから戦前によく使われた天上無休という言葉ね、天上無休、天っていうのは文字通り天です。空です。天上無休の上は大地です。で無休というのは極まりがない。地平線を見て行けども行けども極まりがないというのを、これを例えて永遠不滅無休、こういったことを指しているわけです。やっぱりこれは神道的な考え方だと思いますけれども、そして天地諸発の頃から日本の神話は始まっているわけであります。そして高間ヶ原から天下って、そして国ができた。主に日本のことを書いてあるわけ、大屋島ね、日本のことを書いてあるわけだけれども、私たちはやっぱり神話の国に生きる日本人としては、この日本のみならずね、日本のみならず全ての神羅万象、これが神々によって生み賜われたものだ、やっぱりいう考え方に立ち返らなければ。そうするとどういうふうになるかって言ったらね、高間ヶ原っていう天上の世界の神様がいろんな命令を出して、いろんな神様をこう地上に送り込むわけですよ。そして稲作を教えたり、あるいは自然をこう一国一と自然を作って、大地を作って、その国々を司る神々を生んで、そして我々人間が生まれたわけです。その国で生きる人間が生まれたわけです。ということは、これはどういうことかというと、私たちの
祖先を遠く遠く遡っていったら、全て神へとチーズするわけですよ、神話の世界のね、神様に。つまり、そこら辺で咲いてる花も、あるいは海大海を泳いでる魚も、この風光明媚な景色も、ここは風光明媚じゃないけど、全て神が見たものだもんだ。つまり、究極的に言えると、人間と自然っていうのは、神話の世界まで遡ったら同胞、こういうことになるわけですね。ですから日本人っていうのは、世界に類を見ないほどやっぱり自然を大事にしてきた。大事に。今日言われているような左翼がやっているような環境保護という観点ではなくて、そういう意味ではなくて、やっぱり自然を極めて尊んで、そして大事にしてきた。そういうことにつながるわけで、あります。ですから、先ほど言ったように、例えば新滑祭、やっぱり神々へのその祈りになっていくわけですね。かつて先帝昭和天皇はこのようにおっしゃる。側近の侍従か誰かに、吹上御所の草を刺して、雑草をちょっと抜きましょうか。こういうことをその侍従が陛下に申し上げる。すると陛下はこのように雑草などという草はない。人間が雑草だと思ってそれを見てるだけで、やっぱり自然であるには変わりがない。だからそういった系な考え方で、死ぬべきですよというふうに陛下が見心を示しになられた。僕はね、本当にいい話だというふうに思うのですね。打ち上げ事っていうのは本当に自然が深いですから。かつて私はですね、皇居の勤労奉仕団というところで、大阪の皇居勤労奉仕団というところに所属をしておりました。そこで5年ぐらいかけてですね、毎年、皇居の勤労奉仕3日間、4日間ですかね、行っております。4日間のうちに、の1日は皇太子殿下並びに上妃殿下がお住まいになっている、いわゆる東宮赤坂なんですけれども、残りの全ての日はいわゆる皇居、ここで園遊会の準備をお手伝いしたり、あるいは、宮内庁の庭園家が育てているさまざまな草花に使う、肥料ですね。肥料といってもちゃんと化学肥料ではなくて、落ち葉をきっちり発酵させて、それを切り返しといって落ち葉のその肥料を繰り返すと人手がいりますから、皇居の勤労奉仕団がそういったお手伝いをすると。でこれについても先ほど言ったように、もちろん私たちは、皇居に、馳せ参じでですね、勤労奉仕をさせていただきますよという名簿を提出するわけです、宮内庁に。でそうすると、陛下はその名簿を全て、目を通されるという話をお伺いいたしました。本当に頭が下がるといったと不敬ですけれども、本当に申し訳の過失極みではないかなというふうに思います。そしてご会釈といって陛下がお出ましになってご挨拶をさせていただく日が1日設定をされておるわけですけれども、陛下は名簿を事前にご覧になっておるので、ありとあらゆる都道府県からその勤労奉仕の団体が来てご会釈を賜るんだけれども、その時にその地方地方の話題をですね、陛下が御自らその勤労奉仕団の団長の前にお進みになって、そしてその話題をする。例えば大雨で、被害を受けた都道府県の奉仕団がその時に来ておったら、その時の様子はどうでしたかと、被害の方は大丈夫でしたかというふうにお声をおかけになります。私もその場面を実際に何度も、目の当たりにしております。先ほどから申し上げたように、だから結局私のメッセージとしてはね、本当に常にさまざまな問題がありますよ。行政にしたって、経済問題にしたって、先ほどちょっとそういう話出てましたけどね、あるいは司法の判断だっておかしいなと思うような判決ありますよね。ある。景気はあんまり一向に上向かないし、だからね、いろんな問題があって、いろんな不満がやっぱり出てくるのも、これは仕方がないというふうに思いますよ。
年間実に多くの人がテントにその光、光明、地上の光明すら見えないと言って自ら命を絶つ人がやっぱり後を絶たないわけです。でこういった社会情勢においてね、私たちがどのようにしてそれを打開するのか、これはね、選挙でも政治でも労働でも何でもないです。やっぱり今ここ日本の国柄、国ぶり、こういったものに国民精神を立ち返らせて、そして八百万の神々、皇室、その天皇陛下を中心にね、やっぱり日本人が日本としての正しい歴史や伝統や文化、価値観、そして秩序というものを取り戻して、やっぱり日本が力強く前進していくんだと。こういった決意を新たにすることこそが、有志2600人以上、皇室を中心に、神々を中心に、この国がずっと営みを続けてきた。僕は万国普及だと思ってるけど、ここでやっぱりもう一度、日本人このものが、その国民精神を新たにするべきではないか。そうすれば、全ての問題は、徐々にではあるだろうけど、解決していくんじゃないか。ですから皆さん、そういった志とか魂というものをね、今よりももっともっと最初高所に置いて、その上で天下を経営するぐらいのね、やっぱそういう一人一人の国民であっていただきたいなというふうにつくづく思うわけでございます。それでは次の弁士にマイクを譲りたいと思います。ご清聴をありがとうございます。